どうも、南光一です。このチャンネルではサッカーの試合の解説をお送りしています。さてですね、今日お伝えする試合は天皇杯の全国大会2回戦、ロアッソ熊本対サガン鳥栖の試合をお伝えしたいと思います。このゲームはですね、6月9日水曜日、昨日ですけども、サガン鳥栖のホームスタジアム、駅前不動産スタジアムで行われました。ロアッソ熊本はですね、天皇杯2回戦に勝ち進みまして、 J1 のサガン鳥栖に挑戦するというゲームです。さてですね、まずメンバーからいつものようにお伝えしていきたいと思います。ゴールキーパー佐藤、スリーバックに黒木姿、久しぶりにです、ね、酒井が入ってきました。酒井が先発に入りました。代わりに小笠原がベンチです。アンカー川原、上村、岩下のインナーに、フォートップ、おなじみになったフォートップです。右が杉山、センター浅川高橋、左がターレスとですね、前節と同じ先発メンバーということになりました。ベンチの方にはですね、東野選手が久しぶりに入っていて、伊藤選手の名前がないのがね、ちょっと心配なところです。対するですね、サガン鳥栖ですけども、メンバー上は 4-4 になっていたんですが、おそらくですね、4-3、3-3、2-2というふうなですね、フォーメーションでおそらく戦ったのではないかと思われます。そしてサガン鳥栖の注目選手は、なんといってもこのサガン鳥栖のアンカーを務めています、松岡大樹選手ですね。熊本の、ソレッソ熊本出身です。中学校まで熊本市でチームで、プレーをしましてですね、高校からサガン鳥栖のユースに進み、なんと高校2年生からレギュラーとして活躍し続けている、まだ若干20歳のですね、中心選手ということになります。で、この試合のですね、立ち上がり注目したのはですね、サガン鳥栖 J1 チーム、ロアッソ熊本 J3 チームということで、格下との試合ですね、サガン鳥栖から見ると。しかしほとんどですね、 J リーグで日頃戦っているベストメンバーに近い形でですね、選手を送り込んだということでした。さてね、こういった相手に対してどういう試合ができたかということでね、もちろんですね、サガン鳥栖が主導権を握る試合にはなっていきます。ただですね、ロアッソ熊本も集中して戦いながら、ただ前半の22分、相手選手のですね、シュートをですね、ゴールキーパー弾いたこぼれ球に相手の9番フォワード山下選手が飛び込みまして、先制ゴールはサガン鳥栖が奪います。で、前半はですね、このまま1対0で終了します。前半点数を失った後もですね、ロアッソ熊本も集中して守備をしまして、なんとかですね、このまま1点差のまま試合は進みます。そしてですね、前半の終了間際でした。ターレス選手がですね、約50メートルドリブルで持ち上がりまして、浅川選手にパス、浅川選手は決定機を迎えるというシーンもあったんですが、残念ながらゴールは実らずということで、前半は1対0です。その後ですね、一進一退の試合が続きます。で、残念ですね、ロアッソ熊本の運動量も落ちてきて苦しい試合展開になるんですが、その後ゴールを許すことはなく、しかし同点に追いつくこともできず、試合はそのまま終了ということで、残念ながら1対0でホームのサガン鳥栖が天皇杯3回戦に勝ち上がるという結果になりました。で、このゲームから言えること、まず1つ目、相手ですね、 J1 の現在4位です。非常にですね、今シーズン好調のサガン鳥栖に対して、非常に内容のいいゲームができた、これは収穫ですね。ただしやはり結果を残せなかった。で、この悔しさをですね、次の、J リーグ、大事な試合です。次は富山戦、5月の13日日曜日、今週日曜日ですね、この富山戦にいかに生かせるかということですね。ちょっと富山戦の展望を最後にお話します。富山戦はですね、富山はですね、5月の成績が、5月から6月にかけてですね、3勝1敗1引き分け、ということですね。非常に好調です。その1敗はですね、これも同じく天皇杯に、で、浦和に1-0と惜敗をした1敗だけで、残りは3試合勝って1試合引き分けというですね、非常に絶好調。そして得点が15、失点が2ということで、非常に得点力の高いチームということが言えます。あとチームの特徴としては、まず監督さんですね、石崎監督が今シーズン就任しました。私は J3 がですね、開幕する前から今シーズンのですね、優勝候補は富山、絶対入ってくるなと思ってましたけども、予想通り今トップを走っています。そして、もう一人
選手の面ではゴールキーパー、西部選手、西部洋平選手、40歳です。で J1 のですね、清水エスパルスで長年、中心選手として活躍していました。それともう一人、10番の花井翔選手、これはね、グランパスの名古屋グランパスのユースから上がっていった選手ですけども、非常にですね、テクニックの高いボールのしっかり持てる選手、こういったですね、中心選手がいます。ただですね、ロアッソ熊本も徐々にですね、チーム力上がってきています。ぜひですね、このチーム力上がったところをね、最高のピーキング、このいいコンディションをぶつけてですね、首位富山に勝ってほしいと思います。現在の勝ち点はこうなってます。富山が1位、勝ち点20、2位岐阜が19、3位宮崎19、4位岩手18、5位熊本18、そしてこの下に福島が勝ち点17でいます。なんと首位から6位福島まで勝ち点33の大混戦。昨年はですね、秋田が首位で走りましたけど、今年はですね、まだまだいつでも首位が狙えます。そして大事な首位決戦です。勝てば富山と入れ替わります。ぜひですね、アウェーですけども、みんなでロアッソ熊本を応援しましょう。ではまたこのチャンネルでお会いしましょう。頑張れロアッソ。またね。